いよいよ明日はシードリンク新宿フェス大会メイメイタイトルマッチイエーイイエーイメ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 イめっちゃシャッター先ほどサインが入りました。完璧です。明日はもう試合を迎えるだけです。準備満タン満タン。自分初めてのタイトルマッチなんです。すごいね、初めてのタイトルマッチがハイスピード。ハイスピード。今まで頑張ってきた成果を明日思いっきりぶつけたいと思います。頑張ろう。頑張ります。はい、ハイスピードになったということはもうメイメイ無敵状態です。きっとよしこさんと松本さんはハイスピードを舐めてると思います。舐めてる舐めてる。会見で新幹線の速さだって言ってたんですけど、光の方が速いからな。速い速い。バーカバーカポンコツポンコツ。二人の弱点は何だと思いますか。さっき二人でずっと話し合ってまして、弱点発見いたしました。それはここでは今言えないんですけど、実際そこを狙うとして、自分たちの対策は走って走って走って、疲れさせて疲れさせて疲れさせて、お腹を空かせる、体力を消費させ、エネルギーを消費させます。なので楽屋ですることは何ですか。楽屋の食べ物を全部盗み出します。そう楽屋にいる時から勝負です。見てろよ。なんと、もし勝ったらメイメイのベルトを巻いたら、あのベルトをハイスピードのタッグベルトにしたいと思います。わー頑張って。だってベルト管理員のさ、杉原さんもいいよって言ったもんね。そうです、いいよっておっしゃってたので、はい、明日絶対取って、あれをハイスピードの象徴にしてやりましょう。頑張るぞ頑張るぞ。おーレッツゲットメイイエーイメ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 イ